これゴミゴミに見られるも嫌じゃん。つかねえもういい。仕切ってんかな。仕切ってんかな。仕切ってんかな。ついてる。ついてるかどうかわかんない。ついてんのこれ。そもそも。ついてんのこれ。だよ。ダメ。巻き受けつけようと思う。巻き受け。これで。要はここに巻き受けがあると、要は長いのでも入れられるし。ああ、ここら辺に引っ掛ける。それも結構ある。そうっすね。ボンって言っちゃう。ボンって。熱いからこれで。違うもんいっぺん食って。ああ、そうですね。大丈夫。夜中あれだよ。一人で焼いてくれ。貸し切りだから。そうです、貸し切りです。パンパンいってる。湿気ってんかな。すぐ湿気吸っちゃうかな。時間かかるよ。時間短縮。空気が吸えねえと。雨降っちゃったかな。イカってよく焼いた方がいいんだよね。うん。はい。
だっけ？時間が終わった。ランジャーじゃねえよ。あれがいるじゃん。何？なんだっけ？あれがいるじゃん。ギガがね、もう。イカに電池がなくて。なんだっけあれ。イカには。小島さんがあれでしょ。なったでしょ。そうアナサキス。あ、そう。アナサキス。相当痛いみたいだね。家だろうね。なんかグニグニなんか胃を突き破るって言ってたからね。できたよ。できたよ。100均だろうかなんだろうかいいんだよ。すごいね今ね借金ね。クオリティ高い。高いよね。すげえキャンプに力入れてるからさ。キッチンペーパーがすげえ使っちゃってるんだけど大丈夫？ごめんね。大丈夫。でもほとんど100均だから買うと100円だから大丈夫。あれどうした周りが怒ってるけど煙くって怒ったね。防虫効果があります。ああカラスに気をつけてって言ってた。いるじゃんほら。蚊がいる。いやカラスに気をつけてって言ってたんだよ。受付した時にカラスいますんでってね、食べ物出しながらどっか出かけないでかしまってやってって言うんですから。そうなんだっけ穂高の方行った時もこれ漁るんだよ。これにね穴を開けて持ってっちゃうんですよ。わーってやべえっつんで外でこう向こうでさこうやって撮影してたらさパッて見たらカラスがっつんでダッシュさ猛ダッシュじゃあバーって逃げてったけどなんか落ちた。ここ。虫がいる。やべえ。虫取っといて虫。燃えてんね。普通に燃えてんね。燃えてんじゃん普通に。いい感じに燃えてんね。作ってやつ。500円ぐらい。こういう火ばさみがこうたぎってさヤスリの絵が売ってんだよ。終わり。こういうの売ってるんだよ。ロゴスとかでさ売ってるんですよ。売ってるんですよ。ロゴス風に。そう。やってた？大丈夫です。うまいじゃんこれ。うまい。下からさ空気が入らなくて。下から火が入らない。全然火が入らない。
火がちゃんとつかねえったな。どうぞ。はいどうも。これは何でしょこれイカ焼きです。う。イカ焼き。イカスタミナ焼きです。イカスタミナ焼き。ニンニクの芽が。めちゃめちゃうまいです。うん。皿になってるねこれはね。お皿だよ。なんかね、それがね、カルパッチョのお皿になってる。一回も始めれば大丈夫だ、ちゃんと。あれ、何 ?100 均のあれで作ったの？そうです。前列キッチントレーで作ったラグビー台です。携帯が燃えちゃう。携帯が燃えちゃう。雨が降ってきた。雨が降ってきた。うん。ちょっと避難させて。すげえ燃えてるけど。炎上してる。炎上してる。さっき下から空気入らなかったんだよ。ご飯が。やべ、おかず作ってなかった。おかず作るの忘れた。多分大丈夫。ペーパーボールでいいか。おお、そうですね。さすが。塩皿。あ、そのセリアの皿。ペーパーボールでいい？ペーパーボールって何？ペーパーボールこれ。あるよ、大丈夫。うん。大丈夫。なるほどなもん。ああ、いいよいいよ。俺そんなにいられる。いっぱい。周りがやられてる。お、焚き火台にやられたな。よーし。すげえ燃えてる。はいですよ。いただきます。めちゃめちゃうまいじゃないですか。それにしようかな。お、よーし。水産もっとだよ。水産いっぱい食うもん。水産結構食うんだぜ。そうだ。意外に食うんだ。あんまり知られてないけど。あんまり。で、炎上してる。温まってくると炎上してるの。すげえ燃えてる。水産。はい。そんなもんじゃないんだ。はい。ケンちゃん、そんなもんじゃ足りねえな。いいよ、俺に遠慮しないで。俺はそんないらねえんだって。俺肉食わなきゃなれんだから。肉いっぱいだ。二次認証してるかどうかわかんない。はい、こうちゃん。はい、これ。あ、やべ。携帯が燃えちゃう。携帯が燃えちゃう。でしょ？俺もそれ。そうそう。携帯が燃えちゃう。時に危ねえ。携帯が燃えちゃう。これ洗うんでどこで洗うの？一応そこで洗えるみたいだけど、洗剤は使わないでって書いてある。洗剤使わない？そう。食器類は水につけてくれね。あ、出てんな。二次燃焼出てますね。一応出てんのかな。どこでわかるの？二次燃焼。ここに二次燃焼スペース作ったんですよ、横に。危ない。で、ここに空気の通り道があるんですよ。すげえ燃えてるけど。蹴るなよ、チョコ。すげえ燃えてる。今度蹴ったらご飯がダメになるよ。あったけ。カエルの鳴き声かな。いや、グー。
肉焼く。ご飯があるのにあれがないから。そうだよ。おかずがないから。そうだよ、おかず。早く。早く。おかず。おかず。肉焼き料理人が肉焼いてくんないと。俺がもうねないんだから俺食材が。もう終わったんすか。食材が尽きた。みんなのために。バーグか。切れてる。キュレット。よいしょ。中鉄中鉄。鍋でいうか中鉄が俺何時だっけと思ったら撮ってたよ。いや何時だっけと思ったら。そう。5時50分か。これね、油がもったいねえからね、これ使戻す。キレット。そう。アヒージョ。アヒージョ。アヒージョってつまみだけどね、もうね、こんなんアヒージョか。アヒージョ。これはもったいねえから。ハンバーグは、あれだな。ちょっと、で。あれまた来た。また降ってきて、小雨が降ってる。これを入れすぎかな。入れすぎ。カマンベールチーズ。カマンベールチーズどうする？カマンベールチーズセンターに置きます。センターにカマンベールチーズを。カマンベールチーズ。はい。こう開けてセンターに置いて、ご飯のおつまみに。炒まってるよ。なんか硬いとこダメ。最初だから柔らかいと思うんだけど、これをここに置いて、斜めだなこれ。うわ、すげえ。本格的だね。間にして。この火切ってる。いや、ここから入れますよ。熱い。熱い。チーズを揚げる。それ何？どうなるか。チーズを揚げる。マッシュルームかい。そうです。マッシュルームを切って。で、このまま混ぜたの。忙しいな。そっちから飛んできて、こっちから飛んできて。何これ？刻みニンニク。刻みニンニクと醤油です。刻み乾います。乾います。塩コショウ感じで。塩コショウ。刻みニンニク醤油だって言ってんじゃん。こっちこっち。どれ？塩コショウした。刻みニンニク醤油が食べた。これに。すごいニンニク。
げえ濡れてる。